宝塚記念、諦めないで。というわけでね、宝塚記念の予想をね、していくわけなんですけども、この宝塚記念ってレースはね、毎年ね、わけのわからない馬が勝つんだ。ね、このレースしか勝てないような馬がいたりね、あの北三ブラックが沈んでったりね、あれふざけんなよマジで、なんで沈むんだよ北三ブラック。あの僕北三ブラック本命にしたの宝塚記念の時だけなんですよね。あん時が来ないでさ、他来てさ、もうどういうことでふざけんなってことなんですけども、まあね、宝塚記念はね、まあ、トス毎年揃わないですよね。フルゲートにならないですよ。なんかファン投票の上位の馬が毎年回避したりするんですよ。なんでかって言ったら、まあ、あの海外のね、海外に行ったりとか、あとはなんか春天皇賞とか大阪杯あたり標準に合わせたりしてる馬もいたりすると、やっぱここら辺ちょっと休みたいわけですよね。ここにピークを持ってくる馬ってのはまずいないわけですよね。なんでまあしょうがないですね。はい、というわけで、まあ、しょうがないんですけども、この宝塚記念ね、なんとか当てたいですよ。なんでかっていうと、あの今年 G1 全然当たってないからね。はい、で、まあ、今回の宝塚記念なんですけど、見えちゃったんですよね。今回の宝塚記念勝つのは、リス・グラシューなんですよ。はい、簡単に説明すると、このリス・グラシューっていう馬はね、まあ、どんな条件でも堅実に来るんですね。だからまあ一番軸向きの馬と言えるでしょう。でも距離も大丈夫なんです。距離も大丈夫。この馬マイルの方ね、まあ、昔攻めてたんですけども、最近中距離にねシフトしてきたんで、シフトにね切り替えてきたんで、マイナスから中距離に切り替えてね、切り替えてきたんで、割といいと思います。で、まあ、宝塚記念ってのはね、なぜか、なんでか分かんないですけど、牝馬が強いんです。でも、まあ、8枠ってのもいいんですね。8枠って宝塚記念、割と成績いいんで。うん。で、そこまで大雨にはならないんで、土曜日は雨降るらしいんですけど、日曜日はやむらしいんでね、まあ、やや重程度になりそう。うん。やや重程度になりそう。そんぐらいなら逆にかえって好都合なんですね。あんまりパンパンの両馬場だとリース暮らし、ちょっと分悪いですけど。で、まあ、香港のレースみたいにね、早めに仕掛けることもできるんで、この宝塚記念、割と早めに仕掛けてね、持続する足使った馬が強いんですけど、まあ、リス暮らしにもできないことはないと思います。だから4コーナーでどれだけの位置につけれるかということです。うん。そんな感じですね。調教もね、割と良かったんで。うん。この調教っていうのは大事ですよ。でも、調教を見なきゃね、予想できませんから。うん。で、その見た結果、割とね、いい動きをしたということで。はい。で、まあね、他の馬はどうなんだという話なんですけども、まあ、勝つのはリス・グラシューなんですけど、こうですね、対抗にレイディオロで、タムナ・マカヒキで、奇跡エタリウオ・アルワインと、こんな感じ、こんな感じです。はい。なんでかっていうと、レイディオロ、うん、まあ、この馬はね、先ほども言ったように、宝塚記念のコースに合うような、長く持続する足が使えます。はい。で、次、マカヒキはね、まあ、だんだん良くなっててね、まあ徐々にね上向いてきてるんですよ。前頭診断でも話しましたけど、大阪杯最後ねね、わわやって感じだったんでね、まだ気持ちは死んでないですから。で、またこのレースね、そんなに抜けてる馬いないので団子状態なんで、それだったらマーカー引きをここでね一気に来る可能性もあるんでね、まあ狙ってる人多いと思うんですけど、まあ単穴でね狙っていこうかなと思います。はい。で、次、奇跡。まあ奇跡はまあ1枠引けたしね、それは良かったんでレースは作れます。うん、で、まあ、あんまりスローに落としてもあれだし、上がり勝負にしたら分悪いんで、どのペースでね、気持ちよく走れるかなということですね。まあ、安定してますし、うん。まあ、去年8着ですけど、あれは気にしないでいいです。川田さんになってからね、逃げる馬に変わったんでね、もうあの時の奇跡はもういないんで、ね、さよなら寂しいですけど。だけど、今の奇跡はね、全然違うんでね、割といいんじゃないかな。1枠1番、奇跡。はい。で、次、エタリオ。まあ、春の天皇賞、あれはもう位置取りが全てだね。うん。最後いい足使えてたし、すごいあれはもったいなかった。位置取りだね。うん。まあ、しぶとく伸びだし、しぶとく伸びるといえばね、まあ、長く持続する足が使えるのがこの宝塚記念を制する馬ですから、いいと思いますよ。ただね、勝ちきれてないからね、あんまりそこまで押したくないんだよね。うん。この一戦級相手にどうかなっていうのもあるし、まあ、こういう馬がね、勝つんですけど、宝塚記念っていうのは。まあでも、なあ、ちょっとこういう大きいレース勝つんだったらもうちょっと前だったかなって気がしてね、菊花賞とかそこら辺だったかなって気がしてね、ちょっと今はそんなにもうこのまま全盛期にいないんじゃないかなと、僕は申し訳ないんですけど見ています。はい。で、次、アルアイン。アルアインは阪神コースはね、いいのはもちろんのこと、うん、重い馬場もね、まあいいし、まあ、やや重程度ね、いいし、
でまあハイペースにならなければね、距離も全然いいと思うし、まあハイペースには多分ならないと思うんで、奇跡がねそんなぶっ飛ばすことはないと思うんでね、まあいいと思います。アルライン、まあこのアルラインというのは偉い馬ですよ本当。うん、あのジョッキーのね初 G1 制覇をね2回もプレゼントしてるんですから、こんなものが強くないわけがないんだから。宝塚記念アルライン全然、まあぶっちゃけね、一応本命リスグラシューで勝つとかなんかさっきちょっとふざけて言ったけど、いやふざけてないよ、ふざけて言ったってのはちょっと言い方がふざけてるってだけで、あの予想は本気だからね。はい、この6頭どれ勝っても俺おかしくないんかなっていう気はしてね。まあエタリオは勝たない、まあ頭は厳しいかと思うけど、まあエタリオも絶対この5頭ならどれが頭でもおかしくないなって気はするんで、こんな感じですね。はい、まあね、宝塚記念この上半期最後の G1 ですから、なんとかね、なんとか当てたいよ俺は。うん、もう今年入ってから俺 G1 当たってないからね、何一つ当たってないからね。もうふざけんなって話でしょ、もう見てる人にとったら。なんでこいつはね当たってないのにずっと予想してるんだっていう話なんですけど、まあでもね、ここでね当てたらね、リスグラッシュ3、4番人気かな。うん、ここで当てたらねかっこいいと思うんでね。というわけで僕はね、あの宝塚記念ね、もうね、もう競馬場現地行きますよ、もう。うん、ね、もうレースはテレビの前じゃない、競馬場で起こってるんだってことでね、行ってもいいかなって思ったんですけど、よくよく考えたら金がなかったんでね、うん、近場のウィンクにします。うん、現地に行くのはやめます。気持ちだけね現地に行きます。というわけでね、私の夢はリスグラシュです。はい、よろしくお願いします。はい、というわけで、今からね、このチャンネルのね専属の予想家たちのね予想をね見ていただこうと思うんですけども、ボンレス高島さんのね、まあ消し馬のコーナーとね、あとよくわかんない人の3連動のボトボックスをねぜひご覧ください。どうぞ。はい、こんにちは、ボンレス高島です。宝塚記念のね予想です。春ジーは最後のようなのでね、なんとか当てたいと思います。消し馬がエタリオを横山ジョッキーにしました。ですね、まあなかなか人気はするんですかね、この馬は。まあ、なんとなくですけど、宝塚記念ってやっぱこういう馬がねポロッと勝っちゃったりしてね、生涯 G1 勝利はここだけみたいなねレースの印象があるんですけど、まあ、単純に僕はジョッキーも難しい、馬も難しい、みんなどうするのかってところだと思うんですけど、僕は単純に能力が、まだこのメンツとやれるほどはないのかなというふうに僕は見てるんですけど、結局ね、その小馬との対戦は日経賞と天皇賞だけっていうところで、今回みたいなガチガチのね、国内 G1 の主力たちとはまだ戦ってないので、ちょっとここでいきなり突っ込んでくるほど能力は抜けてはないのかなというふうに思いましたんで、この馬を買おうとするとね、いろいろ難しくなっちゃうんで、もう来たらしょうがないってぐらいで、僕は思い切って消しに行きます。で、本命奇跡にしましたね。もういかんせん僕は川田ジョッキーとの相性が悪い、ね、天皇賞秋ぐらいでしかねその馬券でお世話になってないんですけど、まあ、川田ジョッキーを置いといて、奇跡が、まあ、僕は国内のね5番では一番いいのかなと思ってるんですよ。有馬記念とかも、さすがにあんだけね一生懸命走ってたら最後ぐらいは崩れてもおかしくないところで、まあ、5着に残ってるっていうのも僕は逆に評価したいですし、今年はねちょっと今後が分からないですけど、国内ではちょっとね勝利が欲しいですよね。前線はしますけど、で、まあ、阪神内回りっていうのがいい方向にはいかないことは、まあ、僕だって分かってるんですけど、まあ、だとしてもいろんなね海外帰りとか不安材料を考えると、この馬が一番安心できるのかなっていう本命ですね。はい、ちょっと長くなりましたけど、ね、最後春の G1 ね、最後勝てばまあいいってことで、なかなかひどかったですけど今年の G1 は、最後はね当てて終わりたいと思います。次の目的地を描くんだ宝塚、バンバンババン。宝塚記念の予想動画でございますけれどもね、宝塚記念私自信があります。早速5頭を紹介していきます。じゃあ
奇跡レイデオロエータリオアルワインリスグラシュです。ちなみに私の本名はレイデオロでございますが、これについては自信があります。レイデオロ必ずや副賞圏内で来ると思います。ちなみにですけども、私の今年の G1 の本命率は 0% です。はい、というわけで参考にしてください。1回目ですね。うん、まあ僕は基本的に最近は馬連とかで攻めるようにしてるんですけど、今回は3連服です。はい、リスグラシュ軸のレイデオロ任し奇跡エタリオアルワインのこれ3連服、1等軸、相手5等、もう基本ですね。もう教科書みたいな買い方、素晴らしい。うん、この10点これはね、いいでしょ、いい狙いでしょ。これは我ながらね、センスがあると思いますよ、これは。うん、はい、まあね、宝塚記念、この12番大外8枠の牝馬っていうのはね、まあ、マリアライトみたいなのがいるんですけども、まあこれはいい狙いかなと思いましたよ。もうレイデオロとかね、あの奇跡とかエタリオからは行きません。僕はリスグラシュから行きます。うん、レーンジョッキーもね、あの JRA の免許、短期免許最後でね、まあ、最後にいいところ見せてくれるでしょう。うん、ちょっと 2200m っていうのがちょっと長いかなって気がするんですけど、まあもうね、日本に来てだいぶ経って慣れてきたと思うんで、ここら辺で一発ね、でかい仕事をしてくれるかなと期待してます。だけど僕の宝塚記念はこれです。皆さんもね、まあよかったらいろいろね、コメントしてちょうだい。4ということで、はい、バイバイ。